はい、どうも、りょうへいです。お願いします。はい、本日も引き続き、モンタナスポーツさんで撮影させていただいております。本日なんですけれども、僕らにゆかりのある人、いつもお世話になってる人のグローブ、もうそれで分かっちゃうかな、が、モンタナスポーツさんで取り扱いを始めたので、そちらをちょっとね、その情報とかを紹介していこうかなと思います。まあもうここまでいったらね、大体わかりますよね、ひろとくん。わかりますね。ねえ、はい、リオさん。はいはいはい、いつもお世話になっています。リオさんのグローブがここモンタナスポーツでも取り扱い始まりました。関東圏では初めてじゃないかなと思います。これはね、ただサンプルの基本的にはモンタナさんでは置いてありますといったような形になります。で、その中からまあオーダーしていただいたり、こういうグローブがいいみたいな感じとか、もし定番品はないかな、一応定番品を置くのかどうかはちょっとわかんないですけども、基本的にはまあモンタナさんでこういうの見てオーダーとか、っていうような形になるかなと思います。まあリオさんも分かっての通り、これはジュテルかな、ジュテルレザーを使っていて、キャメルでこのツヤすからね。で、これほぼオイル入れてないって言ってましたよね、うん、っていうような、グローブを、作ることが、そのディオさんはプロ野球選手と同じグローブを作りたいっていうので始めたメーカー、ということなので、やっぱプロ野球選手と同じ革を使えるっていうのはすごいいいなと思うので、ぜひぜひ、ね、こうモンタナスポーツさんでも、取り扱いを始めたので、皆さん言われた際はまずね、このサンプルをまずはめてほしい。本当にすごいからっていうようなね、グローブがあと何個あるのか、ちょっとこれとかも、これもサンプルなのかな、一応ちょっとさっきのグローブよりかはコンパクトめで、カラーがネイビーサックス、ウェブがクロスのエッジ付きの逆巻きとなっているグローブです。このさ、補給面のツヤわかる？えぐない？やばいよな、これ。こんなんあったらすぐ欲しくなっちゃうよな。で、ちゃんとここにね、紐補強もされていて、これはすごい。で、もうリオさんのグローブ大体ここにね、メーカーのロゴの刺繍が薬指に入って、紐同士もされてるし、背面に、いやーすごいな。これもジュテルかな。ディオさんってカラーバリエーションがめちゃくちゃ豊富なんですよね。本体カラーも他のジュテルレザーを取り扱ってるところよりちょっと多いんじゃないかなっていうような、そのカラーの豊富さもありますし、こういうヘリ側とかはみ出しとか紐っていうのはさらにカラー増えるんですよ。このサックスもね、ちょっと他のメーカーさんとは違って、優しいサックスって言ったらいいのかな、僕のトレジャーに近いようなサックスの色、しているので、そういったところでもね、ネイビーに対してより映えるサックスの色をしているようなディオさんのサックスのカラーになります。はい、でもう一個あるんですよ、こちらですよ、キャッチャーミット。これも紹介してないよね、確か。これプレート入りなんで浅いかなと思いきや、ヒンジ3本入ってるんですよ。浅すぎず深すぎずって感じのミット、まあ片付けの問題もあると思うんですけど、ディオさんのミットってちょっと湾曲最初からされてるんですよね。まあこれ使用済みのものなんで、結構もちろんあることあるんですけれども、ちょっと湾曲していて、これが一回僕使わせてもらったんですよ。ディオさんのチャンネルの方で翔平 TV メンバーが使ってみましたみたいな動画があったんですけど、ヒロトこれじゃないキャッチャーミット使ったんだよね。使いましたね、うん、はい、あの青とオレンジ、そうですね、タンかなのキャッチャーミットで、あれは深めなモデルのキャッチャーミットで、これはどちらかというと浅めのモデルのキャッチャーミットになる。これ嬉しいなーっていうのが、指当てめちゃ広いんですよ。だから取るときにこうなる人も大丈夫だし、こうなる人も大丈夫だし、でこれ指当てなんで、指カバーじゃないから変なストレスもない。だからクッションも当てなんで最初から入ってるよ。まあもちろん公式用のグローブミットではあるので、そういった公式にも対応できるような、公式にしっかりと対応しているミットなんで、張りもすごいですし、でこれね、なんつったって親指の薄さがいいんですよね。マジで薄くないですか。でなおかつプレート入ってるから浅いのかな、ここも薄いから結構補給難しいのかなと思いきや、さっき言った通りヒンジが3本なんで、しっかりと深いポケットも作れるっていうようなキャッチャーミットです。でこれカラーリングがネイビーピンク、ターゲット付きになります。今最近ちょっとね、ターゲット加工って少なくなってきたかなっていうような感じなんですけれども、これ一応ターゲットじゃないのかな。そっか、ターゲットではないか、ターゲットってのはもっとこっちまで行くか。だからあの親指部、小指部が、ホワイトで、まあピッチャーすごい見やすいように、してるようなキャッチャーミットとなっています。ね、僕これこの型番でオーダーします。なんか言えよ。え、いつしたんですか。オーダーをまだちょっと出してないんですよ。ディオさんにも注文してないんですけど、あまりにもこのミットを使った時の衝撃がヤバすぎたんで、僕はこれでこの型番でオーダーしようと思います。何か、あれよく夏と冬、去年もね、夏にグロミット買ったりとかで、まあ今年も冬とかね、皆さん大体何の時期か分かりますよね。分かりますよね。そうですよ、社会人になら分かるはず。ブロマンス最高。うん、汗水垂らして
たまに血流しながら働いた血流しながら1週間必ず筋肉痛になるような激務をこなし、僕はそのお金をピュアさんのミットに捧げようと思います。もう肩幅はね、もう本当にこれにしようと思います。まあ僕ずっと前からこの親指のマッチの薄さと、そのできれば浅めがいい、まあ肩痛めてるし、その肩は全然強くないので、その握り替えを重視したいっていう点で、比較的まあ今使っているカムイミット、スラッカー、GS ってもうほぼ使ってないけど、回線絞れる全部浅いじゃない、どちらかというとっていうグローブがまあ好みなので、僕はもうこのミットを使わせていただいた時にもうなーってなっちゃって、なんでこのミットでオーダーしようと思います。まあ僕 GS は公式の取材とかですごい使わせてもらってるんで、もうそっちはそっちで、まああれはもう公式の型、完璧にこういう公式の型にしてしまっているので、軟式ちょっとまあ弾くかなっていうのもあるんですけども、まあ逆に言うと公式で取ったらあれドンピシャなんですよ。型崩したくないなっていうのがあるんで、軟式用のオーダーとしてディオさんのミットを作ろうかなと思います。ちょっと楽しみですね。撮ったらまた、まあ、ディオさんとかオッチョさんとかと動画撮らせてもらえればなと思います。で、なんかヒロトからも報告あるよね。何ですか？俺さ、はい、ヒロトからは聞いてないんだけどさ、オッチョさんから聞いたんだけどさ。何ですか？言ってみる。いいっすか？あ、言っちゃダメだった。いいっすよ、別に。ん？いいっすよ。だよね。はい。お前何やった？自分もディオさんのグローブをオーダーします。やってるよこいつね、ほうれん草がなってないよねまあ動画の編集のことでほうれん草がどうだこうだって言われてるやつ、オーダーもちゃんと俺に言うように。わかりました。まあ知ってたからいいけど。オーダーもですか？オーダーも当たり前じゃん。でも野球の関連は一回ちょっと俺通してもらわないと。わかりました。まあ冗談をされた時、ヒロトもね、オーダーするみたいなので、これでまあ翔平の兄貴、僕、ヒロト、翔平 TV は全員ディオさんユーザーになるといったところです。なので僕らはね、ディオさんのグローブ良さを全面に出していければなと、翔平 TV としてガッチガチにディオさんと癒着していこうかなっていうのがあるので、僕らが使ってってとか革質を言ってったりとか、まあ今後の使用感とかいろいろディオさんのグローブのお手伝いができればなと思います。もちろんね、それで皆さんにいいなと思ったら購入していただければそれが一番いいのかなと思いますので、まあまずは本当に触っていただきたいので、モンタンスポーツさんに来ればサンプル触ることができるので、皆さん、ぜひチェックの方をよろしくお願いいたします。はい、ということで本日はモンタンスポーツさんで、ディオさんのグローブの紹介と、まあ僕が勝手にまあ到着がいつなのかわかんないですけども、あのオーダーをしようということでする宣言をさせていただきました。動画の概要欄にモンタンスポーツさんの、SNS と、ディオさんの、インスタと YouTube チャンネル、載せておきますので、皆さんそちらの方もチェックお願いします。ディオさんの YouTube チャンネルはあの僕たちも出てるので、ぜひぜひ皆さん、見てよかったなと思ったらそちらの方にもコメントなどもしてみてください。はい、ということで本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。翔平 TV 2022年版 T シャツ&スウェット販売、購入リンクは動画概要欄にあります。チェックよろしく。チャンネル登録1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。2万人、3万人、4万人と頑張っていきますので、これからもよろしくお願いします。チャンネル登録は必須でお願いします。